こんにちは。親の顔より見たデッキです。ミュウツーパックでリセマラなどをした場合、それくらいよく見かけるカードたちなんですよね。リガードンパックだとナッシー EX、ピカチュウパックだとウィンディ EX でしたっけ？今回はそのような位置づけのデッキを整えつつ対戦してきました。先に勝率から言っておくと10戦6勝の勝率 60%。勝ち越しを狙えるレベルでのパワーがあるデッキとなっています。最終的に運ゲーで勝ちが決まるデッキなので、下振れも上振れも存在しているとは思いますが、最初にもらえるカードを使って整えるだけで環境でも戦えるデッキなのはすごいと思っています。特にリセマラの副産物でガラガラ EX が1枚出てきた場合、もうそれはデッキが完成したと言っても過言ではありません。榊を一応採用してありますけど、レッドカードと入れ替えでも戦えますし、カモネギもある程度カードパックを向いていたら手に入るでしょうし、1枚だけでも使えます。沢村やエビワラーを代わりに採用することでも十分戦えますし、むしろ違った勝ち筋が見えてきていいかもしれません。そんなガラガラ EX デッキ、知っている人は知っていると思いますが解説をしつつバツナギをしていきます。まず今回採用してあるカモネギなんですけど、このカードはとにかくシンプルに強いんですよね。高校1ターン目から40点ダメージを叩き込めるので相手がもたついてたら勝てるなんてこともあったりします。そして最近環境に多い、スターミー EX 採用型のフリーザー EX デッキ。もはやカスミ EX って感じのデッキが割と増加傾向にあるんですけど、そことも戦えなくはありません。カードの引き次第にはなってくるんですけど、仮に高校になった場合、相手が先行で人手マンを場に出すとします。その場合、相手の人手マンの体力は50。カモネギは高校の初手で40ダメージを叩き出せるカードなので、榊とセットで50ダメージを出すことが可能です。そうなってくると相手のスターミー EX の勝ち筋を一つ潰しつつ、2ポイント確保。その後はガラガラ EX で全部ワンパンも見えてきますし、ガラガラ EX なら1回ダメージを受けても倒されないので、勝率的にはぐぐんと上がってくる対面になっています。そこの基軸になるのがカモネギ。そういう感じのお話です。本当は動画にしたかったんですけど、カモネギと榊が手札に来ることもなく、増加傾向にはあるものの現状だと課金デッキなので連続で当たるということもなく、動画にはできませんでした。ただ引けなかったのに勝てた対戦はあったので、それはぜひ見てもらえればなと思います。そんな感じでカモネギの採用理由でした。入れ替え候補は先ほど言った沢村やエビワラー。他パックを向いていたらガルーラも有力候補になっています。まだ試してはいないんですけど、ガルーラは1エネルギーで60ダメージを出せたはずなので、人手マンをワンパン可能。高校であればミュウツー EX デッキの初手ラルトスもワンパン可能。そういうポテンシャルを持っているカードのはずなんですよね。その代わり逃げるのコストが重く、小回りが効かないなんて弱点もあったりするので、一長一短なカードになっています。ただ1枚採用だったりはしても面白いんじゃないかなって思います。次に改めて説明する必要もないサンドとサンドパン。シンプルに火力が出しやすく強いカードです。電気タイプのポケモンに強く出られるところもいいところなんでしょうか？現環境だとあまり見かけないのでそこまで恩恵は感じないんですけど、相性的には戦いやすいはずです。サンドパンの体力100はピカチュウ EX の攻撃を1回耐えられますし、榊がないピカチュウ EX デッキならかなり勝率は上げられると思います。とにもかくにも2エネルギーで70ダメージという安定感、90ダメージというラインを超えてくる体力100のありがたさ、シンプルに強い優秀なカードになっています。続いてはガラガラ EX。特に言うことはないんですけど、最終兵器としての運用がおすすめですね。最大攻撃力は2エネルギーで160ダメージという破格のスペック。大体のポケモンであればワンパン可能という攻撃力を持っています。下触れるとレイダメージというピーキーな能力にはなっていますが、入手難易度もパックによっては低くなっていますし、揃えやすさと遊びやすさを鑑みれば十分最強候補かなと思っています。一回でもコインが表になれば80ダメージですからね。サンドパンよりも強い場合があるのもいい部分です。そんな感じでシンプルかつ揃えやすいカードの構成になっていて、それでいてしっかりと勝率も確保できるこのデッキ。
個人的には結構おすすめ上位のデッキとなっています。初手でミュウツーパックを引いた場合に限りますけどね。無理に生成して作るレベルかと聞かれると難しいところです。そんな感じである程度デッキの解説でした。あとは多分状況次第にはなってくるとは思うんですけど、バトルの控えにサンドとカラカラを置いてあって、どちらも霊エネルギーの時、手札に進化先のカードが1枚もない状況で、どちらにエネルギーを付与すればいいか、そんな風に迷う状況がいつか訪れるかもしれません。その場合、持論ではあるんですけど、サンドに先にエネルギーを付与することをお勧めします。理由としては2つあって、まずはダメージを10でも与えた方がお得だから。カラカラの場合、相手のダメージを軽減するという効果になっていて、相手にダメージを与えることができないんですよね。しかも控えから場に出す想定の場合、もはや軽減したところで焼け石に水状態だと思います。そうであるならば、サンドに先にエネルギーを付与しておく、そちらの方がデッキから引くカードの受けが広かったりします。次の理由は、サンドの進化先が EX ではないという点。2択で進化先のお祈りをしている場合、ガラガラ EX だと1体倒せても負けで終わる、そんな状況が起こり得るんです。でもサンドパンをトップ受けしておけば、最悪70ダメージを与えつつやられても1ポイントのみ。ガラガラ EX に繋ぐ可能性もありきで、ワンチャンス残す動きが可能になっています。ダメージで考えた場合、サンドパンで70ダメージ、続くガラガラ EX のダメージが仮に80ダメージだった場合、合計150ダメージでミュウツー EX を倒せる未来があったりもします。なので、進化先が手札にない状態であれば、まずはサンドから育成を始めていく、そういう行動が個人的にはいいのかなと思ったりもしています。もう面倒だから、ガラガラ EX で運ゲーで勝ち切ってやるんじゃい、そういう場合は感情優先でもいい気がしますけどね。その場合はもう対戦の最初からガラガラ EX で運ゲーを狙った方がいいかなって思っています。そんなこんなで動画もそろそろ終わりです。先の2戦でミュウツー EX やフリーザー EX やスターミー EX、 それらの強敵と戦いつつも、なんとか勝てるということが分かったかなと思います。スターミー EX 戦は、相手が1手違っていたら積んでいたかもしれないんですけど、どんな状況であろうと、ガラガラ EX でコインが連続表だったらこっちの勝ちだから、そういう風に思っておけば実質勝ちみたいなものです。最強だね。どんなに負けても、ガラガラ EX が上触れていたらこっちの勝ちだから、その気持ちで対戦をしておけばストレスなんて存在しません。そんな感じで動画を終わります。ご視聴ありがとうございました。